はい、さっきガイグレン出なかったんですけど、今回はまたギャラクシーバースト5パック買ってきたんで、当てていきたいと思います。100万 DN を払拭しろ、みたいな感じで。はい、エルガーカノンとジャックナイフ超ガチ絶対出します。行くぞ。あと闇ゲドウとかもいいですね。まあ、狙いを言うのはタダなんで。ミサイルドッグ。トラップマスタードラゴン。はい、2パック目。まあお盆だから若干人があんま少なかったね今日は。おインチスカいいね。あもうたくさん持ってるけど。ウサギ。なんか東方にもウサギキャラいましたよね。あのウサギの。はい、システミックダガーブラックエッジ。おアスバリアいいね。これ結構強いんでね。一応。ウィンチスかアースバリアっつったらもうこのパックで出る結構強いカードなんで。はい、特覚祭全然出ねえなレア。今日は呪われてんのか。お、レディアントパニッシャーいいですね。これもこのデッキで出る結構いいカードですね。デッキじゃねえやパックで出る。はい、ラストパック、レイトニングか微妙は出ねえし、まあこういう時もありますよ。まあありますよこういう時も。エルガーカノン出なかった。あーまあこんなもんすかね。よかったのが月うさぎもう結構持ってる。100万ディエンしか出ない。うえエルガーカノン全然出ねえなおい。どうしたんだよ。今エルガーカノンがちょっと実家に帰ってますね。いや、お前が変えられるところだろうってことで。まあ、これで終わりたいと思います。まあ、また次回狙ってくんで、ご視聴ください。じゃあご視聴ありがとうございました。See you!